ます。そしてあと玉ねぎと最後仕上げでねブラックペッパーなんかをちょっと振ろうかなっていうふうに思ってます。お米2合分です。まずはこちら2合のね溶いていきましょう。2合分のお水で玉ねぎをみじん切りにしていきます。みじん切りができましたらこちらですね入れていきます。そうしましたらチキンラーメンですね、こちらを粉々に少し流して、はい、あとは炊き込むだけでございます。